三浦らしいわ。場内の皆様、大変お待たせいたしました。ただいまより田島慎二投手引退セレモニーを行います。監督、コーチ、選手の皆様はベンチ前にご整列ください。皆様、まずは1枚のクビションをご覧ください。
教主ゆかりの方々よりビデオメッセージを頂戴しております。皆様どうぞ1万6ビジョンをご覧ください。
様から花束が贈られます。総主君、メイサさん、みのりさん、お願いします。幸せです。感謝します。名古屋で生まれ、名古屋で育ち、野球を知り、野球を通じてたくさんの方々に出会い、僕は成長できたと思います。本当にありがとうございます。このような場を設けていただきました球団関係者の皆様、本当にありがとうございます。僕は昔から下手くそでした。機械ボールはやってたと思ったんです。負けたくない、試合に出たい、勝ちたい、その気持ちだけでここまでやってこられたと思います。私、田島真嗣という人間はこれまで出会い、関わっていただいた全ての人がいたからこの場にいられると思います。野球を通じて関わってきた監督、コーチ、チームメイト、チームスタッフの皆様、学生時代迷惑かけた先生方、そして僕の大好きな地元の仲間、全員に感謝しています。ドラゴンズで出会った先輩たちはとてもかっこよく、男気あふれる頼れる人たちばかりで憧れていました。少しでも先輩たちのようになりたい、近づきたい、そんな思いでやってきました。今日この日を迎え、周りからどのように見えているかは分かりませんが、先輩たちに少しでも近づけるようにやりきれたと思います。このような花道を飾っていただけたことに感謝しかありません。今日先発した新之助、お前は気持ち熱いやつで、今日すごい準備してきてくれたと思います。下がってきた時のお前の気持ち、やっぱいいものがあって、1年目、トイレで泣いてたのを思い出すと今じゃ考えられないです。
来年、しんのすけがどこでやってるかは分かりませんが、どこでやってるのかは全力で応援したいと思います。しんのすけ、頑張ってくれ。周平、あいつ、日本語着てないんで並んでないんですけど、同期入団で、ドラフト1位、やっぱ最後まで残ったのは周平で、性格は最初から最後までわがままで、でも本当に可愛いやつで、でも練習しだしたら一番するやつで、僕は本当にこの先の周平にまだまだ期待してます。1年にわたって、見ていただけるのに頑張るので、もしや、お前はずっとくっついてきて、ほんと可愛い後輩で、沖縄での大きな怪我、ここまで回復してるお前もやっぱすごいと思う。来年、2桁になって、ここで投げてるのを期待してます。ストムさん、大野さん、一番寂しいっしょ。俺もきつい、もっと一緒に付き合ってなかった。本当に二人がいたから俺はここにできた。次はどの立場になるか、どこにいるかわからないけど、一生応援してるし、一生兄弟、家族、そう思ってます。これからもよろしくお願いします。そして13年間応援してくださった中日ドラゴンズファンの皆様、本当に声援が力になりました。助けていただきありがとうございました。そして妻、3人の子供たち、これからは少し一緒にいられる時間が増えると思います。3人の子の夢、目標を達成できるように、また2人で協力して子供の成長を楽しみに生きていきたいなと思います。これからもよろしく。父さん、母さん、ここまで自由に野球をやらせてくれて本当にありがとう。家族の時間が僕の野球中心になり迷惑かけたこともあったけど、家族の支えがあったからここまでできました。本当にありがとうございました。これからも田島新庄よろしくお願いします。13年間本当にありがとうございました。ありがとうございました。今シーズンをもちまして現役を引退されます田島慎二投手に、今一度盛大な拍手をお願いします。